天才ピアニストの深夜おでん。どうも皆さんこんばんは。天才ピアニストの竹内です。ますみです。さあ、あ、皆さんね、はい、しゃべくり和芸、関西演芸しゃべくり和芸大賞、はい、決勝進出いたしました。ありがとうございます。やったね。これはね、本当3年連続ですか、4年連続ですか、4年連続ぐらいね、あの決勝に行ってね、全然優勝してないんでね、今年は決めたいなと思ってるんですけどもね。バチッと決めたいところやね。なんとね、決勝が7分ネタということでございまして、未聞ぬでしょ。未聞、どういうことですか。前代未聞のことですか。はい、前代未聞ぬとおっしゃってるわけですか。前代未聞ぬ状態です。はいはい、そうですよね。7分間なんて、これ普段やる機会ないので、はい、まあたまにね、10分ネタ出番いただきますけども、うん、基本的にね、ネタで7分ですからね。ないんでね。つかみばっかりで5分やってる場合じゃないからな。そうなんですよ。だからちょっと皆さんよかった。見に来れますよね。はい、チケットいただいてますね。そうです。はい。イエスシアター。イエスシアター。イエスシアター。ナンバー。ナンバーのイエスシアターでございますので。10月15日。チケット、だから連絡いただいたらいいのか。でも当日渡されへんか。はい、置きチケみたいな感じ。置きチケみたいな感じかな。渡され、ちょっとな、スケジュール。あ、でも多分な。はい。予定後ろやったと思うから。あ、じゃあ、いけるかな。よかったら、ちょっと。ただ手売りにはそこに出れるかどうかってとかやな。満劇じゃないから。じゃあとりあえずご一報いただいたらいいか。置きチケシステムやったな、ね、そういえば。はい、そうですね。よろしくお願いいたします。お名前と枚数をおっしゃっていただいたら、先着多分10名やったと思う。はいはい、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。さあ、お便りいただいておりますのでご紹介しましょう。いただいてます。ビッキーポンチの羽根さんでございます。ビッキーポンチ、はい、ありがとうございます。はい、私はおでこが狭いのがコンプレックスで、あら、おでこを少しずつ剃りました。うんうんうん、そしてそこに脱毛器を当てました。おう、うん、私のおでこなんぞに誰も興味がないのでほぼ気づかれてはいないんですが、うん、この間久しぶりに会った親友と呼べる友達に、あれ、おでこそんなんやったっけとバレました。びっくり恥ずかしと同時に、そんなとこまで見てくれてたんやと嬉しくもなりました。うん、ポジティブな方ですね。お二人は友達に言われて嬉しかったことってありますかということでございます。おでこ狭いのって結構やっぱ悩みなんやな。ねえ、おでこは友達もいてるわ、おでこ狭いの嫌やって。バランス的にですか。だから前髪上げるような髪型はできひんし、はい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 、そうですね。そうそう、だから基本的に下ろしてる。はいはい、だからセンター分けとかもさ、グッてこのほんまに眉間に近いってなったら、やっぱバランスがな、ちょっと。なるほどね。確かにそう考えると、髪型の自由のこと考えると、やっぱおでこがある方が、うん、それ脱毛剃り込んでさ、うん、脱毛器当てて綺麗な形にできたのか。だ、そこが違和感の原因かもしれませんよ。あれ、おでこそんなんやったっけって言われますから。ちょっと気になるけどね。なんか人工芝みたいな感じで、なんかその。ああ、ちょっとボール、うん、蹴り転がしたいな、みたいな。そうそう、なんか運動したいなっていう感じ。バドミントンでもしたいな。隣の芝を、みたいな。うん、みたいな、みたいな。違うよ。今日もね、スピード感を重視で喋っていただいておりますけれどもね。はいはいはい、ありがとうございます。そうなんですね。友達に言われて嬉しかったこと。うん。友達、あ、でも私中学校の時めっちゃ肌汚かったのよ。へえ。もう結構ニキビ質体質やって、プツンコプツプツで、プツンコプッちゃんで、はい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 、ほんまにこの目の下、鼻の横、うん、もう顔のドセンターやなよ、うんうん、にブツブツいっぱいあったし。あ、そうなんや、うん、で鼻の頭とかにも、あ、もうだるいよな、一番メンチョっていうな、鼻の頭にできるニキビ、メンチョできてるやんって。メンチョっていうの、なんかメンチョっていうらしい。語源全くわからんやん。面の頂点、メンチョ。それ大和高田だけじゃん。めんちょめんちょやらしてもらってね。めんちょなんか聞いたことないわ。あ、多分ある言葉だと思うで。へ、そうそう、ほんまに鼻にデカブツ、はいはいはい、デカブツってなんか絞れたみたいになったね、急に。え、デカブツって絞れたん。あ、なるほど。なんかなでかいブツってことやもんな。でかいブツとかね、はいはいはい、できた。ほんまんで、さらにその状態で、あのテニスやってたから外で日焼けするでしょ。はいはいはい、はい、だからもうニキビはできてるわ。そこに日焼け止めのらへん直射日光で紫外線で炙られて、ニキビが印字されてんの、ニキビが刻印。え、焼き付けられてんの。そう、もう最悪やんか、人々の記憶にも。いや、その記憶にはどうか知りませんけど、それは同級生捕まえて聞かな分からへんけど、それはそう、だからニキビ面のマスミやったんですけど。ああ、そう、うん、けどまあ徐々に治っていって、うん、久々に会った友達とかに肌綺麗になったなっつって、はい、あ、それ嬉しいね。嬉しい。久しぶりに会った友達に、
そうね、うん、私も舞台見に来てくれて痩せたなみたいなのはやっぱベタに嬉しいなって思う、うん、もうちょっとね、まあ太いというか、うん、部活とかバスケとかずっとやってたからもうちょいこうなんていうかな、ガシッとしてたよな肩とかも。あ、なるほどね、筋肉が。そう、投げるからさ、うん、そうなんよ、ちょっともうちょっとこうスポーティーって感じだったからさ、うん、その時よりなんていうかちょっと華奢というか。いいないやまだ言われる未来はまだ残ってるから、ね、いやもう一回も華奢なんからなったことないしさ。カーツよ、一回もやろ、一回もカーツよ、一回も華奢なんてなったことも。華奢って嬉しいよな、めっさ嬉しいなあ、華奢、華奢やなって。華奢な手首、はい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 、いや自分見て笑ってもらってるやん。何これいや何これってことはないですけど、結構さ手首の境目あらへんやん滑らかに、うん、手とかって意外と出ますよね、この指の感じとか手の甲の感じとかって、ね、だってマッサンの昔の痩せてる時の写真見たら、うん、手の感じが全然違うもんね。それ手首がな、全然ちゃうね。ね、指のこの骨もちょっとこう出ると言いますか。だいたい私も今自分の指で手首回らへんもん、はい、なるほど。もう大問題よ。はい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 、 かつては回ったってことね。かつて回ってたし、かつてって、まあ、頑張ってダイエットしてる時な、はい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 、はもう何やったら手首だけじゃなくてもうちょっと後ろのこの前腕のあたりもいけたもん。なるほどな。あんたいけるでしょ。いやでも前腕は無理よ。あ、まあでも細いな細いないやまあ確かにね、そのこの関節の華奢はやっぱり憧れるところではあるよな、うん、無理ちゃうかもそのまま死んでいくってか、死ぬ直前だけちゃうかほら病気してるやんか、うん、辛い。死ぬ直前まで身ついてる可能性ある。ギリンギリンまで身がね、うん、いやその別に痩せて、みんな死ぬ前痩せるとは限らへんから ね急に、はい、頭の病気とかやったら。ますみさんのパターンは分かりませんけども、どっちかは、うんうん、でもその一回やっぱこうしっかり痩せたいなという思いはあるわけですか。一回だけでいいから、うわ綺麗やな、細いね、スタイルいいねって言われたい。それはさ、でも一番痩せてた時言われてたんじゃない。いやでもそれはその多分初めて私を見る人は思わへんはずやね。なるほど、マスミ市場って考えたら細いねって思うけどってこと。私の友達とかは痩せたな頑張ったなで、はいはいはい、細なったやんっていうだけの話。細いなって言うけど、その世間一般の細いではなかったってこと。全然ちょっとぽっちゃりぐらいだと思う。じゃどの細い、誰ぐらい細い憧れ。うん、だってな、うん、桐谷美玲さんとかさ、もう細すぎん、ちょっと。あ、川北麻代子さんとか。川北麻代子さんとか、ほんまにだからキャシャーンよな。キャシャーン、えあだ名キャシャーンの人の、うん、はいはい、キャシャーンな。ミスキャシャーンな。まあそうなんですよ。まあミセスかもしれませんけど、まあまあそうですね、川北さんとかもね、ミセスキャシャーンでしょ、はいはい、うん、まああそこまで行くとちょっとやっぱり大丈夫かなって。いやし、もうますみちゃんなんかは本当に山にこもって、うん、ね、草しか食べへん生活を。私でもね、その山にこもったところでね、良質のタンパク質探し出す。探すなよ、ね、室内におれよ、もう山小屋に閉じこもれよ、鍵閉めたるわ良質なタンパク質のね森のバターとか探すで、アボカド発見してるやんあれ森ってどこなん、日本の森のバター発見すると思うね。でもちょっとアケビとかな、ちょっとカロリー高そうな、なんかな、うんうん、良質のタンパクを見つけてくれまうやそういう嗅覚はね、いやってじゃあそれやったらもう宇宙空間にカプセルに閉じ込めてさ、もう解き放つしかないやん、もう。身がチリチリなるやんか、その宇宙空間に戻ってくるっていうこと。腹垂れたら、うん、それしかないわ。もうその地球上におる限り、良、うん、くも悪くもやっぱりその緑の星なんで、うんうん、食料とか量タンパクがあるんですねそうやね、うん、まあ砂漠かなし。いやでも砂漠でもな、奇跡、ね、奇跡的にサボタン、サボテンサボテンのさ、多肉植物とかのはいはいはい、はい、あんなんとかも意外とカロリーあるんじゃん、うん、はいはいはい、まあ、水分は少なくとも絶対あるからね、糖分もな、はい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 、意外とあるであんな、うん、痩せる前にな、なんかどこに当たる可能性とかもあるしな、気付けんとそうやね、うん、ぽっちゃりのまま死んでいく可能性あるから。そうだね。だからな、やっぱまあ理想の体型。どんぐらいですか。別にグラマラスであるありたいとは思わへんってこと？グラマラスではありたい。グラマラスではある程度ありたい。はいはいはい、はい。うん。綺麗。ね、うん、ありました。何？深田恭子さん。あ、言ってんなそれ。うん、ずーっと。うん。深キョン。いやまあ深キョンですね。はい。答えそうです。はい。深キョンは、はい、まあ
あの人によったらちょっとぽっちゃりよりっていう人もいらっしゃるかもしれませんが、まあ、あれをぽっちゃりっていうやつとは友達にはなれませんけどね。そうでもあのぽっちゃりはもう綺麗すぎるし、はい、女性のこう丸みを残してるっていう魅力的な、それをぽっちゃりと言うならば、ね、魅力的すぎるぽっちゃりですし、はい、はいはいはい、もう金星取れまくってるやん、はい、で結構やっぱり年齢重ねてるけど、うん、童顔で可愛くて、うん、生で見たいよな深きょん、見たい、もうフカキョンって呼んでしもてるし、でなんか芸能人すぎて抱きしめ心地も良さそうやし、はいはいはい、あなたが言うところの触れていたいし触れられたいってことですか。やっぱもちっと感がないとあかんと思う。あ、もちっと感あるな。女性を抱きしめた時に筋骨隆々やっぱええねんけど、人によって好みあるから。いやそうやで、私俺は筋骨隆々がええなっていう人のことは私は好きやで、うん、骨骨し、うん、角が当たってちょうどええやんっていうぐらいの男性のことは私は好きやけどな。あ、そう、うん、いや、いい人やん。いい人やな、うん、そうやね。ちょっとまあまあ世論はそうですよね、うん、もちっとしてる方がいいっていうことで、そう、やっぱ深きょんやな、深きょん目指してね、うん、いや、うん、じゃない、まあ、もうちょっと筋肉ついてる系の、はい、あの人誰、中村アンさんとか。あ、中村アンさんね、ヘルシーな感じの。そう、ちょっとまあ、あの人は身長高いから、もう明らかに無理ですけど、なんか運動されてるんやろなっていうのも感じますよね、うんうん、なんかそう、うん、ちょうどいい感じのね、筋肉ついててつきすぎてない。中村さんなんか最高、違うか、うん、努力感じられるよな。確かに確かに。福田萌子さんとかもいいな、バチェロレッテの福田萌子さん。スタイル良すぎるよな、やばいなあ。で、あの人もめっちゃスポーティーやから、うん、すごい足も綺麗し筋肉ついてるしっていう。どうもスポーツトラベラーですって言いたいわスポーツトラベラーを名乗りたいわよね、あなた、うん、無断で。一生無理やね。いや、まあ言う分にはええよ、あなた明日から言っていきなさい、私は芸人兼スポーツトラベラーですと、うん、インスタグラムに上げなさい、自転車にまた食べ物トラベラーただの旅行やんチャンネル登録ってした方がいいもんね。うん、私やったら登録するかな。私もすんのよ。登録してみたらどう？どう？